ありがとうございます。ありがとうございます。始まりました。おい、はい、今夜の新水 YouTube チャンネルですね。はいはい、メインは我々3人でお送りします。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。もうね、シャンパンコール大会のこと出てますね。そうですね。すごいっすね。相当言われてる。ね、うん、新津のシャンパンコール大会ひどかったの。うん、いや、顎って。そうだね。そうですね。シャンパン良かったもん。良かったよ。良かったよ。なんかね、まあ見てくれた方は分かるかもしれないですけど、結構シャンパンコールというよりは、エンターテインメント性のあるね。そうですね。ショータイムみたいな。ショータイムみたいな感じが多かったですかね。ね、ちょっと真面目すぎましたね。そう、みんなダンスとかしてる。ダンスとかコントとか入ってきちゃいましたからね。そっち路線に行けばね、我々もね。 ね、それはそれで考えたんですけど、うんうん、まあ、この話もね、後々じっくりと、うん、はい、まずはですね、はい、この番組のタイトルコール、はい、今夜も参ります。せーの、新水 YouTube チャンネル始めます。あるよ、どうぞ。はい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 。あ、この話は向こうには聞こえてるんですね。音は聞こえてるのかな。こっちに聞こえてないですよね、うん、音が、CM とかが聞こえてこないです。そうなんです。でも顎ね、若干太りました。また戻りましたんでね、また一緒に行こう。行きますか。また断食道中行こう。リバウンド完了や、うん。まあ、僕はちゃんとちゃんとリバウンドしてるから。僕はしてないんですけど、うん、ゴールデンウィークも行ってこようかなと。あ、すごい、ね、さらに絞ってこようかなと。また1週間、はい、そうなんですよ。ああ、行っちゃおう。またうん、だからお店僕飛んだなと思ったら断食道場に電話してくれば、ね、なるほどね。また群馬、また群馬まで群馬に行けば会えますよって。みんな一緒に行こう。痩せたい人、いや、行こう。痩せたい人行きましょう。今このコメントいただいてますけど、この話題のね、先日ですね、1月23日ですかね、うん、木曜日に、うん、シャンパンコール大会選手権やりましたね。ありましたね。やりましたね。この今このコメントで波が来てる。そうですね。来ましたね。ちなみに、ご覧になってない方もいると思うので軽く説明するんですが、我々新水の本店も出まして、うん、うん、で今日この2人ですね、うん、この2人が、そのシャンパンコール選手権の、メインのマイクをそうなんですよね。握りまして、まあ、見事に予選落ちっていう、ね、全然惜しくない。まあ、ね、1ヶ月ぐらいはみんなに言われ続けるんですね、うん、けど、まあ、うん、うちらの B ブロック1位と2位いましたからね。そうですね、優勝と2位がいたけどね、優勝準優勝が同じブロックにいたから、うん、なんかいいかなみたいな、うん、まあ言い訳するとね。そう、言い訳すると、言い訳するとね、うん、言い訳すると結果そういうこと、うん、そうはいはい。結構やっぱみんな見てくれてたんですね。見てくれてたみたいですね。ありがとうございます。そうですね、ひどいとか言うなよってね、もうありがたい。そういうのはね、助かります。助かります。そう、助かります。そう、でも結構32店舗ぐらい、ね、そうですね、30店舗から32店舗ぐらい多分出てたんですけど、うん、関東圏内の千葉とかね。そうです、結構ね、びっくりしたんですか、うん。やっぱあれ緊張したの？めちゃめちゃ緊張しました。僕はあんまりしなかったですね。なんか、あ、そうなん。逆に観客席見えないんですよ、こっち。あ、全然見えない。誰がいるか全然わかんないですよ、真っ暗。はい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 、人いてもあんたもわかんない。ひたすらただスポットライト浴びてるだけで、暑い、暑い、うん、めっさら汗かく、うん、そうなんですよ。うん、そうだな。 ありがとうございます、来てもらった方みんなと、うん、オンチって言われてる。はいはいはい。でも新数やっぱコメント多かったんですね。うん、僕もですね、うん、会社に応援に行かせてもらってたんですけど、やっぱこういう生放送自体をちょっと見れてなくて、どんなコメントいただけてるかどうかとかですね、うん、ほとんどやっぱちょっとこう確認できてなくて、
はい、結構なんかでも多かったみたいですよ、今見た感じ。やっぱり顎やっぱ多かったんですかね。多かったみたい。多かったですね。やっぱり顎ってどこに行っても書かれるんですね。けどなんか、あの新水優が出た時はすごいリスナーさんからのコメント多かったっていう話は聞いたんですよね。はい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 。でその多分期待が僕らでかすぎたんでしょうね。そうでしょうね。あと審査員側を味方につけれなかったと言い訳ばっかり。言い訳ばっかり。まあでもなんかすごい収穫はある部分があったんちゃうの。いや来年はねぜひね優勝したいな、ね、次踊りますか。次はね踊ろう。踊りますか、うん、ちょっとがっつり歌って踊って歌って踊ってね、うん、コントとか入れよう。1時間ぐらいやろ。心理とタケトのショートコントやりますか。やろうやろう。従業員全員入れよう。あ、顎多かったね。やっぱ顎多かったですね。うんうんうん。でもそろそろもう顎書かれるからもうあれしようかなと思って削ったろうかなと思って。顎どこで。湘南美容外科。湘南美容外科か品川美容クリニック。削ってくんの。削ったらもうこれ書かれないようになるかもしれない、うんうん、あ、コメント数減るからじゃあやめました。今やめました。ビフォーアフター載せたくないですか。あ、載せましょう。それは画面に整形外科に行ったらちゃんともあのモニターとして出ますんで、ね、ぜひ確認してください。ダウンタイム中も喋るんだよね。そうそうそう。見てくれてる人のなんか欲しいものがもうやっぱ量一色みたいなね。ああ、やっぱそうなんですかね。今今日はですね、うん、こう多分みんながこう知りたいであろうこともあの全部お話しできるかなと思いますので、うん、順々おいおいですね答えていきますので答えていきましょう、うん、はい、1時間お願いします。お願いします。そうですよ、うん、あ、でも年賀状届いた、うん、あ、よかったです。あ、年賀状出したんですかね。年賀状というか、あの元旦、まあ、正月でちょっとこう、みんなこっちいなかったりとかしたんで、うん、この間、メッセージカードを送ったんですよ。みんな、みんな、あの、届きました。何人か来てるみたいですよね。まだ届いてない。昨日来た。おお、届いてる。よかったです。ありがとうございます。すごい。あ、大阪とかにも送ってるんですね。ですね、あの、まあ、答えてんのか分からんけど、まあ、問題ないかなと思って、言いますけど、あの台湾の方からもですね。すごい。台湾とうとう新鮮海渡っちゃったんですね。そう、海渡っても、規模がグローバル化っていう、うん、すげえ。すごいそうなんですよ。ワールドワイドだ。はい、うん、14名の方からですね欲しいという、まあ時間があったので14名だけだったんですが、うん、いただきまして。わ、すごいすごい。はい、すごいな。そうなんですよ、いただきましてね、うん、で台湾の方はもしかしたら、まあ、今日見てくれてるかどうかわかんないですけども、もしかしたらちょっとこう届いてない可能性もあるんですよね。ぜひ台湾の言葉で返してほしいですね。ここね。北京語、北京語かな台湾は。そうですよ。はいはいはい、字綺麗だって本当に直筆。そうです、あれはまあメインでやらせてもらってる、レンジ代表、桜涼、リーヤ、僕のように、あれおのおの個人で直筆で書いてます。おお。なので1枚しかないんですよね、うん、はい。本当は全部僕が書いてたりは。いや、しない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 怒られるやろ。本当は書いたみたいなのはないですね。はい、まあ、字下手くそなんで多分違うでしょうね。うん、直筆なんですよ。あのね、誰に書いてもらったわけでもなく、うん、ほんまに自分らで書いて、お届けしたものだと思うので、まあ、ぜひ、ね、うん、飾っておいてくれたりとか、そうですね、飾っておいてくれるとすごく嬉しいです。うん、おー、そうですね。まあ、でもこういうその、まあ、年賀状企画みたいな感じのものとかも、これからもっとできていくわけですね。泡だらけ、うん、そうですね。まあ、年賀状じゃなくてもいろいろと。ぜひ僕のプライベートのものが欲しい方はですね、おらんかおらんかな。世界に一人ぐらいおるかな。いや、いるんじゃないですか。いるかな。いますいます、絶対いる。アフリカあたりに行ったらおるかな。フィリピンとか。フィリピンとかね。とアジア系なら厳しいんじゃないか。アジア系いいですね、うん、顎のいらん、もらって顎の顎あげようかな。お、あげれるんやったらみんなにあげたい、うん、分けてあげたい。トークで勝負しなさい。で痩せてもイケメンだと思ってないですけどね、うんうん、全然。あとまだ痩せないと、あと10キロ痩せたいな。でも10キロ削ぎ落としちゃえばいいのね。10キロ削ぎ落としたい、うん、あと10キロね。さあ
でもシャンパンコール大会ね、うん、意気込み今度違うでしょうね。また第2回とかね。あの時間不足でしたわ。準備不足あるなら。だからもう練習始めてるからね。うん、もう始めてる。もう次の大会のために。もうね、僕から怒る必要もないくらいみんなが怒っていただけてるので。もうあれひどかった、あれひどかったでね。次見といて、ね、次もうすごい優勝するから。もう1位から3位全部取るから。うん、お、来たね。あ、来たね。来たね。来たよ。面白い子が来たよ。あのですね、うん、まあ若干紹介をしましょうか。ちょうど、先週は、うん、2014年入り、改めて、はい、昇格役職を一新してですね、うん、竹とホスト長と、うん、雫官房さんが多分先週出たと思うんですよ。皆さんご覧になられました？うんうんうん、見た。わー、見た。実はですね、その2名だけじゃなくて、もう一人いたんですよね。あー、昇格者がタイミング合わずにちょっと選手出れなかったんで、うん、今日ですね。イケメン、まあほんまに、まあ、自称イケメン。いや、自称じゃなくて、あははは。じゃあそれはコメントここに出るから、すごい大丈夫、メンタル大丈夫。まあ現役のジャニーズジュニア所属してますからね、うん、現役のジャニーズジュニア所属、うん、はい。ってことは俺の後輩ってことでよろしい、うん、そうですね。なるほどね。そういうことになります。ジャニーズシニアと私としては、まあ、あのニュースですね、うん、やっぱり、うん、ああ、ニュースね、はい、頑張ってるよね。頑張ってますね。うん、行きましょうか。行きましょうか。行きましょう、はい。じゃあこの度、1月のそうですね、うん、ニューカマーっていう部分のがまだこう新生なんで。そうですね、新しいんで、ホスト長になりました。おうん、おイケメン。そうやねんな。イケメン、イケメン、イツキ。いやうん、おいで。どうもどうも。あ、もうそうでしょうね。寄ってきなさいよ。どうぞ、真ん中に寄ろう、真ん中に。そうなんですよ。なんか、頭についてるよ。このマイクのあれがついてる。奇跡やな、奇跡。このマイクのやつが奇跡だな、奇跡。頭にゴミって言うね。頭にすぐゴミを。すごいな、なんか神様降りてるな、うん、神様降りたっすね。奇跡やな、持ってるな。うん、いや、お、今ね、アップ、ね、そう、ニューそこそこあっちの方ね、うん、あ、でも、もうちょいこっち、うん、こっちの方。うん、あ、逆、右のやつ、これっすね。それ、はい、ちょっと軽くの若干の自己紹介とかいいんちゃう。いいんちゃう。そうっすね、じゃあ自己紹介。うん、どうも、今回昇格したいつきです。いつきホスト長です。自分で言っちゃうとこ可愛いよな。そうですね、うん、まああのバースデーも終わってすっきりしたなって。マッスーです。緊張したの。緊張してる。バースデー緊張したの。あ、バースデーはまあ緊張しました。あ、今日も緊張してる。今日のほどもやべえです。やべえです、うん、はい。やっぱほらコメントがね、こう、うん、怖いなって。いやでもこれもいい経験やと思うよ、ほんま。楽しいよ。うん、大丈夫だよ、俺大体9割方顎やからね、俺の。いい、大丈夫。そうね、出身青森やもんな。そうや、青森や。青森。うん、まあ、生レバーこんな感じになるんですけど。あ、すごいすごい、生ってのは生レバー、生レバー、生レバー、レバー、生レバーじゃないの。生レバー、生レバー。レバーかと思った。生レバーかと思った。まあ代表も青森県で、うん、うん、まあどっちやべえって、代表の方がもっとやばいんですけど、こう、あ、なまりがね、はい、田舎がもっと田舎なんで。やっぱりなまってるよね。なまればって言ってるけど、今もなまってる。今もなまってる、うん、標準語のつもりだけどなまってる。あの代表もいやもう標準語になってしまってみたいな言ってるけど、全然なまってるからね。そうですね、まあ、どうぞ。青森のなまりはすごいんだよね。なかなか取れないらしいですね。え、なかなか青森のなまりは取れない。あ、取れないね。取れないね、うん、はいはい。俺毎回ね、フルネームと生年月日を書かれるんですよね。ちなみにレディーガガと全部一緒です。うわ。1986年3月28日生まれ、うんうんうん、AB 型全部一緒です、レディーガガと同級生です。はいはい。ただ違うのが出身が違うぐらい。俺は同姓同名なんじゃないですか。あ、でもね、レディーガガ目の上に目あるじゃん、うん、俺目の上に目はない。目一つなんですよ。うん、どうした？86世代。緊張すんの？86世代。あ、1986年だよ。そうなんや。はい。まあ本当にここパッとね、今しか来てもらって、
急になんで、急にね、緊張したらダウンかなと思ったんやけど、めっちゃ重い。今日はこれがあるからね、うん、これですか、うん、ああそうやわ、今日これがある。ちょうどいい。カラオケやりましょう。あのね、カラオケ、あのワンフレーズ対決をね、採点で今日は、ね、やろうかなと思って。 NG ワードいっぱい出るんで、まあね、もうちょっと後なんやけどね、これはね、うん、まあ、ぜひね、うん、参加していただきたいな。まあ最後まで出れるなら、うん、いつか出てもらっても全然構わへんし、はい、うん、あ、レディーガガとスリーサイズ一緒です僕。92、92、92、92。ガガに謝ってとか。あ、ガガに、ね、公認いただいてるんで大丈夫だと思います。公認されてるよ。あ、公認されてるんで、そうね、いつき手振ってるっすって。で、手振ってない。いや、何で読んだね。いや、嬉しいな。面白い子だ。面白い、嬉しいなって。誠さんの手振って、いいですね、なんか。ね、いいな。いいですね、こういうね。そろそろね、ちょっと前倒しになっちゃうんかな。はい。けど、まあちょっと、うん、まあ、いつきの紹介も終わったんで、うん、この二人の紹介も、おそろそろいいんじゃないの、最初。私の紹介ですか？いや、紹介というか、まあ、じゃあ僕の方からちょっと、皆様の方に、はい、説明させてもらいますと、はい、この度ですね、まあ1月これ最終の週なんですよ。おで、もう来週には2月の1日になってしまい、まあ2月になるんですね。まあもちろんなんですが、なんで、皆様さっきからね、コメント、りょうくんが、りょうくんがとか、りょうがとかめっちゃくれてるんですけど、うん、まあそれもすごい気になってるんじゃないんですかね。まあそれも含めて、まあ、2月の1日はですね、ちょっとこう番組の枠が、時間帯が変わります。おい、7時半から1時間ですね、前倒しになるんですけど、早くなるんですね、はい、うん、で、8時半までの間、もちろん、この番組やるんですけども、早くなったんですね。ゴールデンタイムってことですね。まあ言ってしまえば、まあ、この時間もゴールデンタイムなんですけどね、うん、昔でいいところの、はい、セーラームーンがやってた時間帯になるんですね。7時半、分かりづらい。クレヨンしんちゃんの時間ですね。クレヨンしんちゃんの時間、金曜日から土曜日かな。金曜日、ね、金曜日の7時半。あ、クレヨンしんちゃんに勝てるかな。まあいい勝負でしょうね。いい勝負かな。ちょっと早いんですが、これ告知も兼ねてですね、その時間帯に、佐賀寮、うん、卒業式をやりたいと思います。いやー、涙が出る。あー、泣きそう、泣きそうだわ。そうなんです、1時間前倒しです、はい、卒業式です。何します、卒業式。いや、まあそれはね、またこう内容考えててんこ盛り盛りにしたいんですけども、うんうん、その枠の後に、20時45分から、うんうん、サクヤリオの番組始まります。お、専用の専用の番組が一人で一人で一人じゃないでしょうかね。2時間お送りするわけですか。彼の番組も、1時間番組なので、うん、20時45分からもう、21時45分までの1時間ですね。あ、じゃあ交代で入れ替わりの。いや、その週だけです。あ、なるほどなるほど、うん、皆様その週だけですよ。なんで来週の、2月1日はその週だけ、まあ変な隔たりがなければ、うん、2時間ですね、2時間番組になるということです。なるほど、スペシャルですね。そうです、枠が、うん、拡大するということですね。うん、いいね。でその次からは普通に、まあ要は、2月の8日になるのかな、うん、からは、19時15分から、うん、20時15分までの1時間で、うん、佐久谷亮の番組が始まります、うん、で、我々新声優の本店の方は、うん、20時半からいつも通りの時間ですね。うん、なるほど、はい。2時間も喋ることはあります。うーんと、どうなんでしょうね。7時間半まで喋れます。7時間半まで一人で喋る。7時これ、うんうん、まだでも一人かどうか分かんないですよ、うん、来週はやるって感じなんですけど、うん、まあ量は必ず多分出ると思うので、はいはい、僕も出るんですかね、分かんないですね。確かに来週ですね。そう、うん、来週誰出るんだろう。全然決まってません。まあ、続けますね、はい、その日で、酒屋寮卒業という形になってしまうので、寂しいですね。まあ要は今まで4人いたメインパーソナリティ、まあ、メインの司会が、1人いなくなっちゃうということなので、この度ですね、
新しく、うん、2名のおお、はい、メインパーソナリティを加えて、さらにおすごい、ね、この今新水 YouTube チャンネルという、番組タイトルも、うん、変わっていきます。なるほどなるほど。何になるんだい。まあ、誰が考えたのか僕には分からないですが、うんうん、新水 YouTube チャンネル改め来週からはアゴ番組はないやろ。アゴ番組は裏番組はないやろ。裏で3時間喋ります一人で。そうですね、キスハグっていう番組になります。おキスハグ、それも完全にキス番組になってしまいますね。はい、もう恥ずかしいっすもんね。キスハグ慣れないっすもんね。はい、キスハグっすか。そう、でも一切俺キスしたことないんやけどね。なるほど、キスハグしかしたことないから。だから俺はそこに入れるのかという不安もありますけど、いいのかな、アゴで。そうですね、まあ、あのタイトル通りキスとハグが楽しめるってことです。なるほど。そうです、もう分かりやすい。今のコメントくれた方も最高ですね。そうです、そうです、キスハグですね。キスハグ、はい。で、まあそれで、うん、2名の、メインパーソナリティ3名プラス2名が含めて含まれて、うん、計5名で、うん、まあ、毎週毎週誰が出るかわからないですが、はい、やっていこうと思います。その1人目1人目いいですか。来てるんですか。紹介してもらって来てるんですか。いいですかね。お願いします、はい、じゃあまず1人目おおおめえだよ。よいしょー。おったよいしょ。来てた。来てましたよ、実は。聞いてたんすよ。そうなんですよ。知ってたの。そんな知らんかったわ。港行きます、はい、よっしゃ港行きます。任しとけ。え、もう一人いるんでしょ。やったるがい。もう一人いるんですか。もう一人います。メイン一人じゃないんです。メインばっかりですね、うん、メイン祭り。もう一人行きますね。誰誰やろな、緊張するな。誰やろ、うん、聞いてるけど誰やろ。来てますね。またおめえだ。俺おめえだ。俺おめえだ。おめえだ。最近 LINE 見てないから全然聞いてなかった。私ですか。じゃあ毎日出ます。毎日やりましょう。俺ね、酔っ払ってないんやけどね、顔めっさかいよな。そうですね、多分僕の横にいるからでしょうね。ドシラフですからね、シラフ。これね、コーヒー、ブラックコーヒー飲んでるんですよね。シラフなんですよ。さっきまでホットだったのにアイス入れちゃったってことね。あ、そう、毎日はくどい。あ、そう。じゃあ月1ぐらいにしようかな。そうなんですよ。まあ要は分かりやすく言うと、この2名が、レギュラーで、うん、まあ毎週とは言わないかもしれないですが、うん、時折ですね、うん、メインで、はい、司会をやると思うので、頑張ります。キサグ、来週からですね、よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。という番宣でした。なるほど、はい、でね、今日僕ね、さっき亮と坂井亮と、うん、連絡取りまして、うんうん、ちょっとこう、生電話できたらなって。おお、今日ちょっとね、野暮用で来れないので、うん、生電話できたらね、すごくこう、リスナーの方もすごく面白いですね。嬉しいのかなって思ってるんですよ。なので、今からちょっとこう、寮に突撃電話でマイクで声拾えるのかな、スピーカーでちょっとこうね話したいと思いますので。これで出なかったらおもろいですよね。いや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 、それはないでしょうよ。出なかったら受けるな。ちょっとこう、ポチッとこうしといて、あのマイクに向けて。全然あ、りょうさんのお父さんとかが出てほしい。あだ出たんだ。もう出た、もう出た。出たんじゃないですか。もう出た。もしもーし。あれ、あ、今繋いでるんじゃないですか。もう出た。もしもーし。お、入ってますかね。これ目先聞こえてる。うんうんうん。あ、ほんま。え、はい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 、うん、みんこれは、うん、これは広…みんな声聞こえてるでしょ。聞こえてます。サムネ、聞いてくれる。
あ、聞こえてるって、聞こえてるって。聞こえてる？あ、でもちっちゃいよって。はい、怖いね。めっちゃ熱いっすね。うん、今聞こえてる、聞こえてる。うん、小さいね。あ、ちょうどいい？うん。あ、聞こえるみたい。あ、聞こえる、聞こえる。ね。めっちゃ怖いやつとか。うん。マイクのそばがいいらしいわ。マイクのそばがいい。うん。りょうさん、マイクのそばに。いや。りょうさん。りょうさん。これマイクのそばに？これでいいですか？うん。今大阪雨降ってるみたいですよ。コメントな、きついかな。いつき大丈夫かな思って。心配されてるやん。俺もな。俺も心配からな。なんか、まこつから電話するぐらいで聞いとったけどな、電話出んの怖なってな、コメント怖いから。生電話怖いから。いやいや、みんなね、今な、うん、今な、見られへんやん。ほんで、俺さっきまで聞いてたから。せやんな、わかるわ。そう、ほんで、今どんなコメント流れてる？りょうさん、好きやでって来とるな。うん、好きやでって来てる。お前も好きやでって。あー、好きやね。お前のことも好きやでって。うん。お前な、もうみなつとな、ヒカリにな、任せてな。頑張ります。せやねん、この二人も頑張るて。りょうさん、そう、頼むで、ほんまに。うん、どうした？りょうさん、はいはい、聞こえよ。愛してるよ。俺もやで。なんちゃまんやこれ。いやね、今日やっぱこう、1月最終日って言うてて、あのね、見てくれてるみんながね、やっぱこう、え、量出えへんねやってめっちゃ来ててな。そう。ああ、そやねんな。あ、でもあれじゃないの？卒業式してくれるんちゃう？卒業式やから来週やろうって言うてて。え？そやねん。やから来週は、2時間枠で、量の番組とこの番組くっつけてやろうかなって思ってて。マジで？お、ほんまやねん。ありがとう、なんか嬉しくないやろ、今の感じのトーン。なんかありがとう。ちゃうねん、この時間な、今このタイミングでどんなコメント流れてるかビビってんねん。いや、そんなことない。滑舌悪いぐらいやな、きついのは。うん、きついのある？きついのある？うん、なんやったら今から行こうか。うん、あー、すぐお願いします。うん、今からほんじゃ今から来てくれたらそう助かるわね。え、みんな助かるよね、今から来てくれたら何みたいな、来たらね。そう、リスナーの方聞こえます？あ、聞こえてんのかな、これ。聞こえてますよ。聞こえてます。あ、ほんまに？多分これ見てくれてる1万人の皆さん。すまん、3200ぐらいやった。あのね、これを見てるね、皆さん、僕卒業なんですけど、さくやりょうは、あ、違う、浸水魚が嫌いでもさくやりょうを嫌いにならないでください。よろしくお願いします。出た最近好きやな、それ。卒業って言ったらこれちゃうの、やっぱ。まあそうやな、そうやな、涙のなんちゃらやな。うん、でもなんか寂しいな。そうやんな。うん、うん、やっぱあの量のパワーすごいわ。もう量のコメントめっちゃもらってるよ今。コメント走ってる？うん、走ってるわ。俺 YouTube で楽しみにできるかな。いけると思うで。自分の声はあんま聞こえへんから。楽しみにするわ。うん、日立ちっぱ、お疲れ。そろそろ、うん、そろそろね、じゃあね。リスナーの皆さん、いつきメンタル弱いからな、いつきに対してコメントめっちゃ優しくしたってな。結構、お父さんや、うん、マッスーに似てるとかさ。そうやねん、それ来てたわ。国民的アイドルやん、ジャニーズとかちょっとあんまり出したらあかんやん。そうやな、絶対そんな。うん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 、カウンターくだったらきついやん、コメントで。うん、うん、じゃあ、この最初このコメントでね、くじけてまう子おるからな。それ、うん、割といいコメントしかないっすよ、なんか。うん、あ、いいコメントあね、あ、いつきの声聞こえた、うん、初めてや。うん、生きてたやん。せやんな。生きてたんか。あ、生きてるっすよ。うん、ほんまに？はい。お前昨夜チームなくなったけどやな。お前昨夜チームやん、もともと。はい。どこのチーム入ったん？俺、代表チームに入りました。うん、あ、そうな。はい。そう、家でやれ。そういうの家でやったらいいと思うね。家でやってもらって。俺は、最後に、もう多分話したと思うんだけど、
今見てくれてる人にちょっとこう話して、いつきに LINE したい。そうちょっとじゃあ少し黙っとくで我々は。あ、OK、OK、分かった。はい、ええよ、ええよ。あのリスナーの皆さん、半年間、新生 YouTube の、さくやりを温かい目で見てくれてありがとうございます。来週ね、まあみんながどうしてもって卒業式をやってくれるみたいなので、来週が最後の引き子生になるので、ぜひ、友達誘いまくってね、みんなで見てください。絶対俺は泣かへんからね、よろしくね。はい、ありがとう。りょう、ありがとうね、電話。うん、待っとくわ、またほんなら。おう、気づけて。今聞こ…はいはい、りょう、了解や。うん、ほんなら、また。はい、ありがとうございます。はいはいはい、はい、だいぶ固まってましたけどね、うんうん、でもみんなこう寂しいって言うかもしれないですが、番組枠はですね、そのキスハグと、リョウの番組のタイトルなんていうの？キスギブです。あれあ、そうなの？そうです。雑な感じなんや。はい、そうそうそう、これですよ。ちょ、俺の顔見ない？あ、見えた、うん、見えたわ。これですよ。やべえ、もはやもう私の顔使われてないっていうね。いや、真ん中にいますから。真ん中に、真ん中にあの写真真ん中にいますから。皆さん、わかります？まあキスハグとキスリブが、まあちょっとこう15分間の真ん中にいる悪魔だね。感覚があるんですけども、ほぼ連チャンで約2時間ぶっ通すんで、うん、あんま寂しくはないと思います。多分そのスリブの方にも、僕ら出たりもするので、はい、もうぜひぜひぜひ見てください。逆になんかね、楽しみになるんですけどね、僕なんかは。確かに、はい、いやもう全然関係ないですけど、うん、真ん中にいる悪魔は私です私です。そうなんですよ。そうなんですよ。そうなんです。やから、貼り付ける方はこの2時間やっぱ見てほしいなっていうのがすごくありますね、はい。光はイラストやったな。あれ僕のイラストでしたね。真ん中に小さくなんかマスコットみたいなずっとったら光や。さっき紹介されたメインパーソナリティで紹介されたはずなのに乗ってないと思ったらちっちゃーくなんか、ね、いいのネタでよくない？あれねえ、うん、アゴハグデコリーブ楽しみ。あすごいね、やっぱセンスがいい。センスがいい、センスがいい、センスがいい。ね、まあアゴ悪魔コメントもらってるやん、いつきなんかも。いつきピースしてとか。嬉しいっすわ。だからピースをね、したらなんかすごい多分嬉しいんちゃうかな。めっちゃ手ごまつぎに出るやん、これで見たら。さらにさらに、まこさん、アゴ悪魔って書かれた場合どうしたらいいの？かえくな、ヒカリさんディスられてるっすね、結局。あ、これはもうディスられてるじゃないです、うん、おはようございますみたいな。おはようございますね。そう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 。あ、あ、私はツイッターとかでいうそういう最先端のものはね、怖いんでできません、うん、やってません。 LINE すら怖い。ザキヤマって来てるんで。あ、ザキヤマ久々入りました。あ、ヒカリの LINE はね、からあげ.328でいきます。うん雑やな。そう、あ、あごきを歌いましょう、うん、ね、できればあーす、さあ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 、からあげだと328ね。あ、へぇ、あ、じゃあ0328や。0328、からあげだと0328。そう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 、それでいきます。ね、さあさあ、まあ一応番組宣伝という形で、うん、お送りしましたけど、ぜひぜひ、来週からお楽しみにという形で見てください。そう、あ、そうですね。じゃあ、この辺で一旦 CM あります。はい、はい、後半戦続きます。どうぞ。どうぞ。のことを考えて今僕はしています。でもね、筋でラブできるってだけじゃないから。終わらないラクニマクリスティ、寂しさをでなぞるよ。土曜はクラブパール、7時。
れ。始まりました。一人、あれおらへんな。あ、ごめんないっす。あ、これガチトイレですか。あ、ガチトイレです。ガチトイレ。何してんねん。なんかやってん、なんかや、なんか仕込んでんのかなと思って。いやー、あのね、7リットルぐらい出ましたよ、あのトイレ、便器壊れるかなと思って。マジでガチトイレ。ガチトイレです。ガチトイレ。そういけるかなと思ったら全然ね。全然無理でしたね。今止めてきてますからね。これ途中ですからね。7リットル出したらめっちゃ痩せるやん。7リットル、おかげさまで。おかげさまで。でもね、これ飲んでるからね。そうっすね。結局ね。うん。ゲーム、あー、また来てんのやな。ちょっといいですか。はい。切らしてもらって。はい、どうぞ。まあさっきもコメントもらって、ブログとかね、ツイッターとか、みんなやってますか。皆さんやってますか。視聴者の皆さんやってますか。あー、やってないな。やってないっすわ。フェイスブックならやってるよ。ほんま。あ、最近ね、多分一代表サントリーでなんかすごく話題になってるのが、ツイッター、うん、そうなんですよ。で、この間キャスってあって、 CAS キャス、まあツイッターのキャスでツイキャスって言うんだけど、それをね、なんか亮がやってて、僕ね、なんかちょっとマコツ来てって言われて出たんですよね。まあ言ったら番組ではないけど、個人であのテレビ電話みたいなので、見てくれてる人がコメントくれるみたいな。りょうさんのツイキャスに僕飛び入りでちょっと見ました。そうそう、こうやりながらやるやつですよね。なんか普通に、まあ変な話、携帯でやるみたいな。へえ。それね、すごく面白いからね、この日にやらへん、今もうやろうかな思って。俺アカウント持ってんねんか。やります。いいっすよ。そう、それでね、なんかりょうが気にかけてくれて、僕の LINE ID をね、それ載せてくれて、友達が20人、30人ほど増えましてね。はい。なんかやったら面白そうやなってすごく思ってて。いいっすね、なんか、うん、なんかもう、あれやん、家とかでもいいんですもんね、りょう。そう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 、家帰ってきましたみたいな。いいっすね。だってもうブログとか多少ちょっとこうバーンと盛り上がったけど、もうちょっと温度差的にもうちょっと下がってない。下がってますね。今さらブログやるみたいな。あ、うん、あ今日3人が何の話してるのか全然わかんない。ツイッター、フェイスブック、キャス、ツイキャス、ツイキャス、ツイキャス、何それ、うん、そこからまだ俺の中ではブログが最先端やからね。リアルタイムのテレビ電話っぽいような感じのブログ版みたいな。なるほどね。じゃあテレビ電話じゃない、これの携帯版みたいな。これの携帯版。そうやね。あ、これが携帯のカメラで撮りながら、昔の黒電話が携帯になったみたいな感じだ。うん、スマートフォンになってる。よくちょっとよくわかんない。よくわかんない。すごいな、文明の進化ってすごいな。だからちょっとこうブログを最近またやり出すのもどうかなとすごく分かってて、だからちょっとこう新しい目論みでツイッターにアカウント作ってちょっとやり出そうかなとすごい思ってて、やらへんかなと。いやいや、時代に乗り遅れてるよ、アナログな時代の人間。すごいアナログで、LINE のスタンプも未だに変えてない。もともとから入ってるのしか持ってない。買い方分かんないんですか。買い方ね、分かんないね。あと一歩でいけるんだけど、あと一歩でいけそうなんだけど、あと一歩が押せないよね。押す勇気がまだ持ててない。最初怖いですもんね。なんかすごい請求くんじゃねえかなみたいな。ちょ、そろそろ行きます。あー、行きますか。じゃあね、うん、いいな、飛び込みで。じゃあせっかく一気もいる。これパスとかあるんですか。なんかこう何がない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 。一瞬見た人もいると思いますが、ぜひ作ったらね、ちょっとID とかもなんか教えれたら、ね、この番組ででも伝えたいんですけど、はい、まあちょっとじゃんやります、考えて。はいはい。何ですかそれは。やった時はね、これはね、カメラ今日言うてたな、したいって。そう、ずっと言ってるんですよ。ワンフレーズ
ワンフレーズではない。ワンフレーズではない。一番だけ。一番だけ歌う。あ、うん、全部、自主トレで全部ですか。うん。めっちゃきついじゃん。どうですか、うん、この企画どうですか。今までこうね、新水 YouTube でそうカラオケを歌うっていうのはなかったと思うんで、だからこう、ワンコーラスで、あの、ワンコーラスっていうか、ワン A メロ、B メロ、サビまでっていう話。そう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 。で、採点で画面がそれワンフレーズは短いよね、みんな画面がこっちにあるんで、そっちにも切り替えれるんで、そこで採点で点数を出そうかなと。歌いましょう。僕誰に何歌ってほしいみたいなのがあれば、ね、誰に何を歌ってほしいかを、うん、あのリクエストで、あの分かるやつから歌ってくっていう。そうですね、あの僕ちょっと優しい歌で、優しい歌、はい、マッチなんで優しい歌っていう歌を、まあ、手間に歌っていただければ、ね、いやいやいや何でもいけるんで、顎の聞きたくないけど顎のも聞くんだよ。みなとはリアルってやめよう。いやでも結構ね、顎マス、顎マス、顎マス2人が出てるときは知らんけど、結構歌ってってね、コメントくれる人いるんですよね。知ってた？知らん。知らんす、知らんす。歌いたかっただけです。あ、アゴはね、ガガ、あ、ガガ、ガガか。レディーガガ。レディーガガねー。そうそうそうガガね、歌える？ポカフェイスって、うん、ポッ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 ってやりましょう、やりましょう。いけるかな。やりましょう。いや日本語しか喋れんけどな。やっぱ、こういうの、いきますか。じゃあ、うん、皆様皆様、せやな、両がおったら俺みそぎ歌わしてるわ。あれ、みそぎって言うのね。そうそう、これみそぎって言うねんけど、あまあね、知らない方に言うと、アクア EP というね、あ、あ知ってますわ。昨夜一回デビューしているので、それのデビュー曲が、みそぎです。知ってた？知らなかったそれね、昔話ですよね。皆さん、昔、8年前ぐらいのテレビで見てましたね。もう10年ぐらいになるんですかね。もう僕はまだホスト始める前ですよね。いいんすかこれで。一番マジ言うてんの。これトップバッター、うん、あすごいな。まあ大体こう1人1分2分ぐらい、1分ね、まあそんぐらいでしょうね、うん、これもうきついなと思ったら止めてね。じゃあ歌ったことないおーすごい、いいっすね、ここ音響がすごい、めっちゃ響くっすね、うん、さあじゃあ行きましょうか、お願いします、うん、採点もなってるの？うん、これ罰ゲームどうする？わからない、一気飲みでいいんちゃう？画面、画面に切り替えてもいいんだ。ももくろもいいな。だってこれ誕生日が一緒っていうだけの話だからね。ポーカーフェイス俺歌ったことないからね。ちゃんとまともに聞いたこともないよ。あ、すごい、タイトル、タイトルでいいんだよ。タイトル、よし、いこう。あ、やばい、怖い、すごい怖い、あれ、シャンパンコール選手権より怖い。まんまんまんまーん、合ってんの？まんまんまーん、やべ、つらいつらいつらい、まんまんまーん、まんまんまんまーん、まんまんまんまーん、 I wanna hold and like to say the time, so pleaseWhat I'm laying and hit me tonight when you live with me. Love game is on the pressure, can't wait me to start. I'm off the beat when you know no one. 止める Oh, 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 I get him already. 止めようか。事故です。ね。すごいね。これね。ガガ入れてって言った人の責任やからね。で我々お互い様やからね、これは。すーごい恥ずかしい。けど85点でしたよ、うん、超高いじゃないですか。85点でした、ね、ありがとうございます。ねえ、いや、辛い。あ、すごいね、85点おー、85点。せめてもっとボケれるようなやつやりたかった。ねえ、事故や、事故とかな。点数高いじゃないですか、これ70いけばいいんですね。後ほどね、ガガ歌ってって入れた人、名前と住所をね、載せといてください。何か送ります。ぜひ何か送ります。はい、続きまして、ね、多分 CM 挟んじゃったりとかするんでね、ポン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 行きましょう。ポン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 行きましょう。何歌えばいいですかね。何でもいいよ。何歌ってほしいですか、何でもいいです。じゃあ、早速、これ、まこさま ABC のイエスって書いてあります。あー、きついな。いや、ポーカーフェイスよりいけるでしょ。じゃあ僕 ABC 歌いますわ。 ABC 行きましょう。
アシッドブラックチェリーですよね。いやね、ビジュアルメインでね、この番組をご覧の方はね、本当にね、俺は申し訳ないなって思います。いきます。一番だけ、ねえな、知ってんねんで、俺も全然ABC のイエス。あ、ピストルらしいっす、うん、ピストル、うん、画面映してくれればね。はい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 。雨に打たれ君を探して叫んでいた愛してる愛してるよ。降りしきる雨の音に声はかき消された。届きはしないでも構わない、張り裂けても愛してる愛してるよ。たった一言、簡単な言葉なのに、なぜ僕は君に言ってあげなかったんだろう。こういう89、あの、俺もこういう歌歌いたい。こういうの行きたい。あーすごい、うん、みんなには採点見えてるんすか。みんなには見えてない。みんなにはどうですか、見えてますか、採点も見えてない、うん、ちなみに、こちら側サイドで見えてる部分の点数は、光が、85点です。港が、89。え、負けてんの俺。うん、負けとんねん。あ、俺あのカーテンコール歌いたいわ。なんすかカーテンコール、グレーのね、でもすっごい切ない感じになる。ね、あ、でもあのラッソンとかでいいんちゃう。はい、ラッソンっぽいやつとか。ラッソンっぽいやつ、一応ね。味噌スープ練習したいやんな、新生、はい、新生本店、何屋さんやねんってなったら本作ラブやからね。はい、こう焼き鳥屋さんではない、ラッソンっぽいねやつとかね。はい、キッスです。あー、もうレベル高いっすわ。どっちがいい。あ、じゃあキッスで。あー、でもやっぱそれはいつき俺は最後に聞きたいけどね、うん、はい、俺なかなかもうお笑いの方なんで、うん、いやー、ラストはマコさんで。そうやな、何歌うの。いや、テゴマスのマスダが歌います。あ、これ、うん、ディスられないですかね。あ、イルカも歌えるよね。ディスられ、ディスられよ。いや、ほんともうやばいですって、オンチ頑張ろう。いいよね、オンチ、オンチなんで、オンチでいいよ。オンチなんで、たまに好きな人多いね。二人きりの公園、帰り道の指定席、いつもよりはしゃいでる君を見つめ聞いてみた。もしも明日世界がなくなったらどうする。君は何も言わずに僕の腕をぎゅっとした。こっちを向いて、いや、頑張れ頑張れ頑張れ。ドキドキまたない、どんな君もどんな時も受け止めるから、もしも心が傷ついて涙こぼれる時は、世界中を敵にしても君を守るよ。 I love you 言葉はいらないよ。君が最後のキス、いつまでも。ポーカーフェイスと一緒って、うん、イエイじゃないからね、結構。これ、俺が落とせばいいんやろな。そうですね。じゃあ、まこさんはレディーガガの何でいくんですか。いや、俺なんか、もうちょっと古いやつにしようかな。あ、古いレディーガガの古いやつ、面白いやつ歌うわ。わあ、それ期待、自分でハードル上げますね。面白いかどうかわからない。いや、愛の塊歌っといたらもう安定だと思いますよ、まこさん。ここ行くみたいな、まあ
じゃあ高一歌うんで強いし歌います。顔的に顔的に顔的にパートパートいいな。いやロマンヒコ歌おうかな。あーいいですね。ちゃんとあの語尾の上でうえって言ってくださいね。あーいいないいな。何切ってほしい。なかなかいかないよロマンヒコは。ロマンヒコはもうこれどこに向けてやって結構ね、若い方は知らないかもしれないですね。コメコメクラブですね。知らないよ、コメコメクラブで、うん、下げたんですか、原曲から。いや、1曲、1個上げたんだ、これ。あ、上げた。あー、いい曲だ。知ってんねえな。会いたいと思うことが何よりも大切だよ。裏側にあることに目を向けて夢を見てよ。どんな時でも全てはそこから始まるはずさ。君と出会ってからいくつもの夜を語るかした。はち切れるほど My Dream トランク一つだけでロマン飛行 In the sky 飛び回れこの My HeartWOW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 
やーすごいなってことはマッスーといっちゃいますね。中がねやっぱ安定の、すいません、お粗末様でした、すいません、すごいわ。ちょっと、CM いきます、いきましょう、ましょう、まだまだ続きます、お願いします。ドン、プラスレッドブルを超える大人気ポピュラードリンク、二日酔いがなくなる、お酒が一杯しか飲めない人が5杯は飲める、30分でアルコールチェッカーがなんと 30% 激変。これはそういう手のタイプはちょっと本当もう毎日それが嫌で、今日もちょっと持ってきたんですけどダメなんですよ。これ飲めるんですか、これラフランスやん。これ、はい、ほぼゼロじゃないですか、これすごいわ。今までのものとは次元が違います、ぜひ一度お試しください。ラフランスやん、ラフランスやん、ね、ちゃんとリップのランとやっぱラフランスちゃんと言えない、すごいね、うん、光さんリップなんて塗ってるんすね、塗りますよ、塗るんすね、ね、来場者数、うん、ありがとうございます。2万7千人、5300人、すごいな、5300アクセスぐらいもらってるんですかね、うん、でもね、それよりもやっぱすごいのかもしれないですね、やっぱ酒井亮持ってるな、持ってますね、酒井亮持ってるな、おかげさまで上がりましたね、すごい、ここにおらへんのに神がかってるってどういうことや、助かってるねえ、助かってる、だいぶなんなん、あんな、あの CM ランダムよね、たまたまあのランダムであの亮来るみたいな、そうやんな、うん、あのラフランス、ええな、5000ってすごいですね、うん、ねえ、
5300いってる。5300ってことは日本人の大体半分ぐらい見てるってことでしょ。なるほどね。絶対嘘よ。せやねんな。絶対嘘よ。1万人なわけない。よけ。でもね、ただ CM 上げ前に、あ、CM やる前に歌ったでしょ。歌いましたね。意外にみんな、なんかよかったって。ね、歌いましたね。一人だけ腑に落ちない人いますけどね。全然知らんし、うん、だけど、いつきと同じ点数。いや、まあそうやんな。そうやね。いや、でもね、あの過去9月から、この番組、うん、続けさせてもらっていただけていただいてますが、カラオケに手出したのは今回初です。初めてですね。そうですね。パッと見たらあったから、ちょっとやってみよう。僕がそこにあったから、たまたま撮って、うん、これ歌えるんですかって言ったら歌えます。採点ありますか。あります。まあね、じゃあ歌うでしょっていう、ね、じゃあそこにね、山がある、だからみたいな感じでしょ。登ります。登ります。なぜ登るの。山があったから。なぜ登るの。アルコールがあるから。あ、でもカラオケ、そのね、喜んでもらえたら。そうですね。そうですね。じゃあ今度からはね、うん、歌番組にしよう。歌番組、うん、歌ハグにします。歌ハグ。でミュージックなんちゃらなんかテーションみたいな。歌ハグ、歌ハグはええやん。くどいや。もうのど自慢大会になりますた。ただみんなが歌うだけっていう。そうやねんな。ね、のど自慢。のど自慢。のど自慢ね。そうです。僕声高すぎるんですよね。初めて来ましたね。顎を投げ中してって言われたらしますね。そうね。これ。ね、投げキスしましたけど、人生初ですよ。ね。俺も吹き飛んだよ。なんか飛んだな。飛んだっす。いや、でもこういう風な楽しいことをね、どんどんこう取り入れて、これから来週もですね、お送りしたいと思います。もうあんまりね、寂しいですが。尺がね、ないんですよね。あー、もうそんな時間ですか。もう、あと何分。あと1分半ぐらいですかね。1分半。そうなんですよ。うわー、ないな。はい、早いっすね。そうなんですよ。まあちょっと今日重大なね、発表があったので、はい、こう、宣伝にね、すごい長い時間を割いてしまったんですが、うん、来週からまた一層ですね、モリモリにパワフルに、うん、リブ、キスリブも含めて、2時間でやっていきたいと思います。そうです。皆様よろしくお願いします。お願いします。そうですよ。延長、延長、延長、延長入りました。店長、延長入りました。あかん、ありがとうございます。あかん、キャバクラみたいや、やめとこう。ありがとうございます。うん、そうだよね。でもこれからね、2人もこう新たにニューカマーでメイン MC、 そうですね、メイン MC、 メインのパーソナリティ、パーソナリティをつなげるんで、やろうかなと。はい、皆様よろしくお願いします。よーし、毎週でよ、うん、毎週行きますか。いや、もうみんなが最後ね、最後、やっぱキスハグやからな。なんかキスハグやから、うん、え、そうやねん。あともう時間ないねんって、うん、ほんまマジで。一人ずつですか。こっち側とかできますか。ありがとう。すごいな。じゃあね。今日もありがとうございました。ありがとうございます。でもなく黙り込んだことに疲れ、ぶっている感覚に投げかけるすべもなく黙り込んだことに疲れ、何回目の錯覚だ、笑っていたろう、さっきまで使い込んだ仮面をやめ、この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。